一気にあそこまで降ります。はあ、近くなってきた。文三郎尾根だな。あそこが階段見えるもんな。あの声かけてもらった人は一応匿名で出てもらうことになってるんですよ。あ、でもグラサンしてるからいいよね。じゃあいいですか。じゃあ恒例の11時19分動画見ていただいてるご夫婦にお会いしました。イニシャルでおっしゃってください。CO です。東京で、東京住んでます。東京の CO さん、はい、で奥様は、奥様は HO です。あ、そうか。O は共通なので、はい、いつもありがとうございます。どういうルートで来れたんですか。ルート、あ、ルートはね、赤岳高専からで文三郎を登って、でぐーっと来て、で午後は早いとこついて、でビールでいっぱいやってもらう。もうネタバレだよ。いつもありがとうございます。またよろしくお願いします。一応握手して、ありがとうございます。11時43分ですね。はい、行者小屋に戻ってきました。12時18分。はい、赤岳高専に戻ってきました。いや、膝ガクガク。そういう時は着いた。いやいや、晴れたね。お、フリーが、あれ頂上山荘だ。カレーだって。
て9年ぐるっと回る、うん、見てたやっぱり顔似てたね、顔似てた。2杯目です。夕方までテントで休んでましたね。隣とかねだいぶ増えた。さすがに席どこでもいいんです。ご案内いたします。何名様？あ、2名です。2名様、お部屋はどちらでしょう？はい。お部屋はどちらでしょう？あ、テントです。テントはこちらになります。テントの2名様です。はい、こちらにお願いします。階段下に6お願いします。こちらお二席お使いください。はい。こちらとお部屋になります。はい。ここです。撤収して帰るだけなんで、朝は昨日と同様ですね。まあ最も優れたテント食、こちらです。ではお湯沸かしてパッパッパッと食っちゃいましょう。はい、それではですね、あとはテント畳んで、撤収してですね、下界に戻るだけですね。大変有意義な八ヶ岳でした。じゃあ、あとは帰りはですね、美濃と
まで下ってですね、そこから帰りますんで、これでお別れしたいと思います。ありがとうございました。